では周辺光量について見ていきたいと思います。三脚に据えてそれぞれ同じ場所を取っています。画角は当然こっち14mm、 こっちは換算して15mm、 1mm ほど違いますけど、まあそう大きく差はないです。ただここからちょっと矢継ぎ早に3枚変えてきますので、絞りをこれ開放です。5、6、8、10、20の方は開放から1、2、2絞りぐらいいくところで大きく周辺光量が改善していくんですね。開放の時ではやはり周辺が暗い状態にありまして、1段絞って2段絞るとほぼ均等な明るさになってくるという結果になりました。まあここからはそう大きく変わることがないので、周辺光量を気になさる方は、まあ、少なくとも8は絞っていただきたいということですね。こちらの14-24は1段絞ったあたりからずっと均質な絵を結んでいます。やはりこう大きなレンズ、それからまあイメージサークルも大きいんだと思いますが、まあ、いろんな意味で光量には恵まれているレンズですが、まあ、一応こちらの新しい10-20っていうレンズも8-11あたりのではちゃんとした光量を周辺まで保っている。この辺は一番使えるところだと思います。